はい、どうも皆さんこんばんは、モシンです。今日もですね、仮想通貨のビットコイン、イーサリアム、XRP、その他注目アルトコイン、今日は5銘柄、そしてドル円の状況を見ていきたいと思います。今日が2024年の5月27日月曜日、今が16時3分を回ったところです。今日の仮想通貨市場、週を明けてビットコインに関しては若干反落気味、今が6万8300ドル付近を推移しています。ビットコインに関しては7万ドルの大台が見えている中、なかなかねそこを突破できないっていう状況が続いているんですが、そんな中でイーサリアムはやっぱり強いですね。今のところ3900ドル突破していて、4000ドルを目前に控えてきています。今イーサリアムのクジラたちも結構動向が変わってきたんじゃないか、そういった話題が結構出ているんですよね。他のイーサリアムが盛り上がって、さらに他のアルトコインの方まで資金が循環していく可能性があるのかどうなのか、そして目先のビットコイン7万ドルを突破することができるのか、このあたりを海外のニュースなんかも見ながら僕なりの見解を踏まえて今日も楽しく分析していきたいと思います。このチャンネルでは仮想通貨関連、それから世界経済の動向をピックアップして相場分析と戦略構築をやっております。毎日注目銘柄ピックアップして分析したりしていますので、ぜひポチッとチャンネル登録をよろしくお願いします。で、これから仮想通貨始めたいという方に関しては、僕も実際に使っているおすすめの取引所以下の概要欄にいくつか載せております。現物から始められる方はバイビット、ビットゲット、この2つが一番おすすめです。今ちょうどキャンペーンもやっておりますので、もし興味のある方は以下の概要欄チェックしていただければと思います。で、1点だけお知らせで、今日から僕が運営しているトレードスクールグローウェイズ5月度の新規会員募集を開始いたします。この後1分ぐらいかけてグローウェイズでどんなことが学べるのかっていうところを紹介したいと思いますので、今回の上場相場できっちり人生を変えたいという方はぜひですねチェックしていただければと思います。それではトレードスクールグローウェイズどうぞ。トレードスクールグローウェイズでは基本の基からトレーダー養成学部、そして仮想通貨に関する知識、それからアメリカの経済マーケットに関する知識まで幅広く学べます。それからライブ講義で週1回毎週末に僕が実際にですねその時のトレンドだったり重要なことをライブ講義としてお伝えしていますので、継続的に学べる環境が整っています。で、トレーダー養成学部では5分足の超短期トレードから4時間足を使ったデイトレ、スイングトレードまで、そして長期投資に至るまで幅広く学ぶことができます。で、初心者の方はちょっと不安だなって思われるかもしれませんが、基本の基からしっかりですね学ぶことができますし、またプラチナム会員の方はグローウェイズ限定のですねディスコードに参加することができます。ここにはアメリカの経済に精通した元証券マンや専業トレーダーなんかも参画してくれていますので、ここで幅広く会員さんとも運営側ともですねコミュニケーションを取ることができます。あとはボットがですね最新のニュースを届けてくれたりとか、あとは朝分析ですね、僕が毎朝分析を配信していたりとか、その他の講師陣も毎日ですね分析を配信しておりますので、一人で始めても迷わずにですねサポートできる環境が整っています。来たる大きな上昇相場を前に今のうちにしっかり勉強をしておきたいという方、ぜひグローウェイズでお待ちしております。はい、今日の仮想通貨市場ですが、ビットコインが1073万ということで 1.1% のダウン、イーサに関しては61万1000円ということで 3.7% 上がっています。やはりイーサリアムのこの強さ、この要因がどこにあるのかっていうところはこの後テクニカル、それから海外のニュースなんかも踏まえて見ていきたいと思います。アルトコイン市場はそこまで大きな変動はないですね。ただ直近のアルトコイン市場も徐々に上向きかけています。その中でかなり底が固まったようなチャートをしているアルトコインいくつかありますので、その辺も皆さんに今日はですね共有していきたいと思います。じゃあその前に株式市場の動向から今日も見ていきたいと思うんですが、今日の日経平均に関しては 0.6% の上昇、 38,900 円で終えております。前週末のアメリカの株式市場、ハイテク株が上昇したということを好感して、その流れを引き継いだということが言われています。ただやっぱり直近材料なんですよね。今週に関しては結構重要なイベントがいくつか控えております。まず今日に関してはアメリカの市場お休みですので、ここは注意が必要かなと思います。それから経済指標の方では、5月の30日木曜日にアメリカの GDP の改定値が発表されるということと、あとは金曜日ですね PCE のデフレーターが発表されるということで、週末にかけてですね結構重要なイベントが控えているっていうところはしっかりですね頭に置いておかないといけないかなと。特に今回の PCE でしっかりインフレが鈍化しているっていう傾向が見られれば、さらにリスクオンのムードになってくる可能性ありますので、しっかりこのあたりは注視をしていただきたいなというふうに思っています。グローウェイズのプラチナムの方に関してはディスコードでこれ重要イベントの時は毎回ですねライブを行っていますので、ぜひ楽しみにしていただければと思います。じゃあここから仮想通貨関連のニュース見ていきたいと思うんですが、まずイーサリアムのこの強さ、ここからちょっとね紐解いていきたいと思います。イーサリアム24時間で 5% 上昇しているということで、イーサ承認後の上昇の始まりなんじゃないかというふうな分析をされている方もいるんですよね。特に心理的な大きな水準である4000ドル、ここまでもうすぐのところまで来ているということで、これをぶち抜けばフォモによる、取り残されたくない恐怖による買いがですね入ってくる可能性があるということで、この価格帯抜けれるかどうか直近非常に重要な局面に来ているということですね。一応今イーサリアムの ETF 承認はされたんですけれども、取引開始のために必要な S1 申請というものがまだ承認されていません。この承認には最短でも 2、3週間、長ければ3ヶ月以上かかるかもしれないというふうなことが言われているんですよね。なので取引開始に向けてさらなるこう上昇圧力というか、期待上げ、これが起こる可能性
性っていうのは結構ですねあるんじゃないかなっていうふうに思っています。なので承認開始前に4000ドルを突破するっていう可能性、これは十分に考えられるんじゃないかなと僕は思っています。で実際にそういったですね期待上げみたいなことがすでに起こっていまして、特にやっぱりイーサリアムのクジラ、ここがですね結構蓄積しているということが言われてるんですよね。まあイーサリアムの現物 ETF が実際にローンチして取引が開始されれば、この下に対する機関投資家からの需要が大きなものになる可能性はもちろん考えられるわけですね。そうなる前に今のうちにビットコインを蓄積していこうということで、イーサリアムのブロックチェーン上を見ていくと大量取引が急増している。でその要因はやっぱりクジラだということが言われています。まあここ最近イーサリアムのチェーン上でのアクティビティ、まあいわゆる活況度っていうのは結構下がってきてたんですよね。それによってガス代も安くなっていたことから、イーサリアムがバーンされる量も減っていたんですね。つまりインフレ傾向に動いていたということなんですが、ここでまたクジラが活況に満ちて取引がたくさんされるようになってくると手数料も増えて、またバーンされる量が増えて、そして供給ショックが起こる、まあそういう風になってくる可能性が結構ね高まってきているんじゃないかなと思います。まあここ最近ずっと続いているのが取引所からイーサリアムを引き上げるっていう、まあいわゆる出金しているっていう傾向なんですよね。これがずっと増え続けてきているということで、まあ通常出金するっていうことは売る気がないっていうことの表れなので、まあ強気のシグナルとして捉えられるわけですよね。クジラのような大きな投資家たちがガンガン仕込んでいく中で取引所からは減っていくと、つまりやっぱり供給ショックが起こる可能性が徐々に高まってきたんじゃないかっていうことが言われています。で実はこの傾向についてはイーサだけではなくてビットコインでも現れているんですよね。ビットコインクジラがビットコインを買い漁り始めていると、それがクリプトクォントのデータによって明らかになっているということなんですよね。まあクリプトクォントの金曜日のツイートなんですけれども、彼らは今再び強い買いの勢いで戻ってきていて不安が広がっているにもかかわらず、現在の価格は購入と蓄積に適していることを示していると、まだ今の価格で買ったとしても上がるだろうっていう期待感からまあ買っているわけですよね。つまり7万ドル付近まで結構上がってはきましたが、まだ市場は適正価格だと捉えている可能性があるんじゃないかと、そんなことが言われています。特にクジラが保有するビットコインの残高が直近で急増しているということで、今後のビットコインのパフォーマンスに期待する投資家が増えてきているということは間違いないんじゃないかなと思います。その表れとしてはやはり現物 ETF 市場にも現れているわけですよね。このビットコインの現物 ETF 市場への資金流入か流出か、それを示す棒グラフがあるんですけど、ここ最近もう10日間連続ぐらいで流入になってきています。でこの動きっていうのはここ最近なかったんですよね。現物 ETF が今年の1月に登場して、例えば2月とか3月非常に活況になりましたが、そこ以来のですね傾向になってきていると、まあ、それとともにビットコインの価格自体も上がってきているということで、やはり今ですねビットコイン市場にもお金がどんどん流れてきている感じっていうのはあるんじゃないかなと思っています。でこのETF の資金流入の傾向っていうのは、やはりアメリカの経済指標でインフレがちゃんと鈍化しているっていう経済指標がいくつか確認できたところからこの流入が始まってるんですよね。なので今週のその PC とかインフレデータに関してもビットコインの価格に影響を与える可能性っていうのは大いにあるということで、今週の経済指標も合わせて見ていかないといけないかなというふうに思っています。まあそんな盛り上がってきたビットコイン市場なんですが、ただ目先数週間ぐらいは今の7万ドル水準を超えられないんじゃないかと、そんな風なことがですねアナリストの分析で述べられているんですよね。まあ特にこれ見ていただくとよくわかるんですが、生産ヒートマップ、この7万ドル付近のショート税のその生産めちゃくちゃ多いんですよね。一方で下に関してもロング税の生産たくさん入っているということで、まあ上下こう厚い板に挟まれているような形になっています。なのでここを抜けていくっていうのはちょっとしばらくね時間かかるんじゃないかっていう分析が一つなのと、あとは2016年と比べた時にっていう分析ですね。2016年の時はここですね、このオレンジ色のゾーンで数週間161でここで滞在したということなんですよね。でそれを今回の上昇フェーズにも当てはめていくと、まだ半減期以降時間はそんなに経っていませんので、まあまだしばらくこの辺で横ばいを継続する可能性っていうのはあるんじゃないかということが言われています。まあこれはただの過去と比べた分析ということなんで、まあ、最終的にはこの緑色のですね一気に上昇するフェーズに入っていくとは思うんですけれども、ここに入っていく期間が早まる可能性は十分に考えられると思います。例えばイーサリアムの ETF が取引開始されたりとか、あとアメリカの大統領選挙でトランプさんがまた過激な発言をしたりとか、もしくはアメリカの利下げ期待がまた高まったりとか、そういった外部的要因でビットコインが動く要素っていうのは今たくさんある状況にありますので、しっかりそのあたりもチェックが必要ですよね。実際にトランプさんまたですね大きな発言をしていまして、アメリカは仮想通貨業界の世界のリーダーでなければいけないと、2位じゃダメなんだっていうことを力強く述べてるんですよね。なんか日本もねその Web3 力を入れるとか言いながら、まあ、個人の税制のところもなんかほとんど進んでないですよね。もうこれぐらい言ってほしいなっていう感じがするんですけど、まあとにかく今トランプさんも仮想通貨ユーザーのまあ票をですね取りたいという意向で、こういったクリプトに関する融和的な発言をずっと繰り返していますし、バイデンさんもクリプト潰しの姿勢をちょっと緩めたんじゃないかっていう報道もあったりします。まあそれが現にイーサリアムの現物 ETF 承認という形で現れているわけですよね。まあそこからいくとやっぱりこの大
統領選挙で仮想通貨ユーザーっていうところが結構大きなファクターになっているっていうことがよくわかるんじゃないかなと思います。まあそういったクリプト融和的な発言、それからクリプト業界のルールをきっちり制定していこうっていう FYT21 っていうね、そういった法案が通ろうとしているっていうところも今後ポジティブな要素として絡んでくる可能性は十分にあるんじゃないかなと思っています。はい、そうなってくると SEC のスタンスもやっぱりちょっと変わってくる可能性があるわけですよね。で、今期待されているのはやはりイーサリアムの次にどんな ETF が承認されるのか、まあ、ここに注目が集まっているわけですけれども、スタンダードチャータード銀行は次の ETF 候補ソラナと XRP じゃないかということを発表しています。まあ、とは言っても2024年中にとかっていう話ではなくて2025年中ぐらいには起こるんじゃないかと、まあ、そんな分析をされているんですよね。まあ、特に今市場はソラナに注目していますよね。まあ、ソラナの ETF を発売すれば単純にお金が入るだろうっていう考えももちろんあると思います。需要のないコインを ETF 化しても意味がないからですね。はい、そういった意味でもソラナを開けたいっていう意向もあるだろうし、このソラナに関してはやはりイーサリアムとの類似性があると、まあ、今回イーサリアムの現物 ETF を通したということは間接的にイーサリアムは証券ではないっていうことを認めたようなものだというふうに考えている人が今多いわけですよね。そうなると今後イーサリアムに類似する幅広いアルトコインにも ETF 化される未来がですね来るかもしれないということで、まあ、次の強い上昇相場のトレンドはもしかしたら ETF になるかもしれない。まあ、このあたりのニュースもですねしっかり追っていかないといけないかなというふうに思っています。じゃあ最後にビットコインの板の状況なんですけれども、今売り板買い板結構拮抗してきてますね。まあ故にその7万ドルに近いっていうこともあって売り板が結構厚くなっています。で、その通り7万ドル付近までの売り板が今かなり厚くなってきていますね。それを飛ばすと7万1000とか7万1500、7万2000、はい、こんな感じで500ドル刻みで結構厚い板が入っているのと、最も入っているのはこの7万3000付近ですね。これめちゃくちゃ大きな売り板が入っているということで、まあこのあたりが今ですね最も意識されているポイントなんじゃないかなというふうに思います。一方で買い板も割と厚く入ってはいますよね。6万7000付近まで結構厚いのと、まあ6万6000台も割と散見されると、厚い板がですね。はい、そんな感じで、まあ結局今の状況下がってきたとしても、6万6000、7000っていうところでサポートされる可能性っていうのは十分にですね、考えられる相場なんじゃないかなというふうに思っています。こういった外部環境をまずは抑えて、今日の相場分析入っていきたいと思います。はい、じゃあまずはビットコインの冷やしから見ていきたいと思います。今のビットコインが6万8480ぐらいということで、ちょっとこの7万ドル付近が重たくなってからの下落、はい、あの反発力がなかなか見られないという相場にはなってきましたよね。で、2、3日前ですよね、一旦この6万6300付近まで試した相場がありました。そこからはきっちりね反発されたということで、一応このあたりの底堅さは直近でも見られているんですよね。なので今短期的にはですねちょっと上値が重たそうな雰囲気っていうのを感じられる中で、まあ、もう一段下6万6500、400っていうところを試しに行く可能性は十分に考えられるんじゃないかなと思います。ただ大きく下げたとしても、まあそのあたりが限界なんじゃないかなと思っています。やはりこの6万5000ドルの水平線、そして移動平均線20、50、100MA が完全に密集している中でゴールデンクロスを形成していると、このあたりが今後、サポートラインとして強力に機能してくる可能性が高いと思いますので、まあ、下がった相場は基本的に押し目買いが入ると、そういった相場になるんじゃないかなと思います。ただ4時間足レベルで見ていくと抜けたらちょっとまずいかなっていうラインも浮かび上がってきていまして、それがまさにここ言っていた6万6600、500付近、もしこのあたりを抜けてしまうと直近の安値を抜けてしまうっていうことになるわけですね。つまりこの下落トレンドがここじゃ終わらないという話になってきます。そうなってくると6万5000ドル、もしくは一時的に6万5000ドルを下に抜けてしまうっていうシナリオも考えられますので、まあ、今のところ若干下がってきて6万7000、6000付近ではしっかりサポートされるとは思うんですが、抜けてしまった場合はちょっとね警戒が必要かなと。ただもうちょっと大きな目線で見ると6万5000、4000っていうところが下がったとしても、まあ最終的には7万1000ドルにもう一回ですねこの移動平均線にサポートされて上昇していくっていう可能性が高いというふうに今のところ見ています。その中でイーサリアムがめちゃくちゃ強いということで、今イーサが3900ドル付近、もう4000ドル手前のところまで上昇してきています。一応今のところ事実売りっていうところは見られていません。もしかすると現物 ETF のローンチがまだねしていないっていうこともあって、そこまでは期待上げ、そして実際にローンチした時に若干事実売りが入ると、まあそんな風な相場になる可能性も十分に考えられそうですよね。で、いつにローンチされるかっていうのは未だわからないところではあるんですけれども、まあ今の状況だとこれそこへの期待上げによって4000ドルを突破するっていう未来は全然考えられますよね。まあどこまで上昇するかっていうのは非常に難しいんですが、この上昇平行チャンネルでいくと、まあ、4600ドル付近ですかね、4600、4700付近までは全然上げてもおかしくない局面に来ているかなと。今出来高もしっかり上げてきていますので、短期的な戻しがあったとしても、もしくはこの辺で横ばいになったとしても、この移動平均線の密集からのゴールデンクロスによって最終的にはサポートされてここをぶち抜いていくっていう可能性が今かなりですね高いんじゃないかなというふうに思います。したがってまあ引き続き底堅い動きが展開されるんじゃないかなというふうに見ております。 XRP に関しては引き続き横ばいですよね。まあその中でも安値はちゃんと切り上げているということで、まあ大きく動き出す相場、この55セント付近を抜ければ大きく上昇すると
思うんですが、そこに向けて結構近づいてきてはいるんじゃないかなと思います。こんな感じですよね。まあこれを抜けるタイミングがいつになるか、6月の、まあ、中旬ぐらいまでには抜けるんじゃないかなと思うんですが、それまではこの辺でしばらくですね、低調な相場を推移するんじゃないかなと思っています。それからユニスワップ直近強くなってきましたよね。直近の上昇によって全ての移動平均線を抜けることに成功しています。ここで短期的に調整される可能性はもちろんあります。この辺の抵抗ラインっていうのがありますので、一旦調整される可能性はあるんですけども、この移動平均線ゴールデンクロス形成して向かってきているような状況ですので、ここにサポートされて最終的にはこれをぶち抜いて14ドル付近まで急上昇すると、まあ、そんな風なシナリオっていうのは十分にですね考えられるんじゃないかなというふうに思っています。結局大きな目線で見た時に、今回下げたこの 6.4 ドル付近、ここもしっかりね、安値を切り上げているっていう状況で止まっています。で特にこの 7.7 ドル付近、この重要な抵抗ラインもしっかり突破しているということもあって、やっぱり今からですね短期的に押した相場は買われる。おそらく9ドルぐらいまで下がればそこから大きくですね買われるっていう相場になると思うんですよね。引き続き底堅い動きが展開される中で14ドルを試しに行く、まあそういった相場になるんじゃないかなと予想しています。それからチェーンリンク、これもですね直近強い相場を見せています。移動平均線まだね完全に抜けたわけではないんですが、移動平均線自体が、密集してきている状況の中でゴールデンクロスを形成中と、出来高も若干上がってはきています。なので今抵抗されているこの17ドル付近の抵抗ライン、これを突破できれば大きく上昇するんですが、その未来は結構近づいてきたんじゃないかなというふうに思っています。まあ、今の状況だと安値もちゃんと切り上げている、高値も切り上げてますので、短期的に戻した相場は買ってデイトレ的にもロングを狙う、まあ、そんな戦略が結構有効なんじゃないかなと今のところ思っています。はい、それから温度トークン、これがめちゃめちゃ強いですよね。で一応この上昇平行チャンネルの上限値で抵抗されたような形になりました。はい、まあなんでか知らないけど、この平行チャンネルの上限値って意外と意識されるんですよね。はい、そこから大きな上髭つけて帰ってきているわけなんですけれども、まあ、下がってきたとしてもこの1ドルを割るっていう展開にはならないんじゃないかなというふうに思っています。こちらも移動平均線が密集してゴールデンクロスを形成している段階に入っていますし、この1ドルに関してはずっと長い間抵抗されてきたラインということで、今後は強くサポートラインとして意識される可能性が高いと思います。なので、まあ、どこまで下がるかちょっと今の状況だとわからないですが、まあ、最悪1ドル付近まで下がったとしても、そこは、長期的に見ても買いのチャンスなんじゃないかなと僕は思っています。それからアーベに関してもチェーンリンクと同じような感じ、まあ、チェーンリンクよりもちょっと強い感じですかね。今回の上昇によって移動平均線をじりじり抜けていきました。これはかなり強い需要のですね現れなんじゃないかなと思います。ここから移動平均線がゴールデンクロス形成される中で、出来高もちゃんと上がっているということを考えると、直近ずっとですね抵抗されてきたこの117ドル付近の抵抗ライン、これをぶち抜く可能性というのは十分にですねあるんじゃないかなというふうに思っています。それからニアも結構強いですよね。未だこの上の抵抗ラインを明確に抜けられはしていませんが、今が 7.8 ドル付近ということで、まあ、このアセンディングトライアングルのような形をずっと継続しているんですよね。で、そうこうしているうちに移動平均線が結構密集してきましたので、ここからはこういった移動平均線にサポートされながら、またこの 8.2 ドル付近、この上値の重たいラインを試しに行く可能性っていうのは十分に考えられるかなと思います。かなり直近煮詰まってきていますので、この 8.2 ドル付近ブレイクしてまた大きくですね上昇していくっていう相場が近く訪れてもおかしくないんじゃないかなと今のところ思っています。じゃあ最後ドル円ですが、今が 156.9 ということで引き続きドル高傾向、まあ直近では高値止まりしていますけれども、ここの三角持ち合いっぽい形は上に抜けていますので、しばらく底堅い動きが継続すると思っています。短期的に戻したとしても、おそらく155円台ではしっかり買われて、もう一段上、まあ、160円に近い位置までまずはですね目指しに行く相場が展開されるんじゃないかなというふうに思っています。ただそこでは為替介入のリスクとかそういった懸念がですね幅広く起こると思いますので、大きなボラティティにはしっかり警戒は必要なんですが、目先はやっぱりドルが買われる傾向、この傾向がですね変わるとはちょっと思えないので、しばらくドル円に関しては上昇傾向で見ていいんじゃないかなと今のところ思っています。ということで今日は8通貨そしてドル円の状況を見てきました。今週に関しては週の後半以降でですね結構重要なイベントが控えているということで、そこ次第ではビットコインもどうなるかわからないっていう状況ではあるんですが、今のこの相場環境を見ると市場全体として大きく下がっていくっていう可能性は結構低いんじゃないかなというふうに思っています。でアルトコインシーズンのことをですね皆さん注目されていると思うんですが、ちょっとこれドミナンスを見ていただくと、ビットコインのドミナンス結構下がってきました。その中でイーサのドミナンスはめっちゃ上がってるんですよね。ただその他のアルトコインがどうなっているかっていうと、時価総額比率はほぼ横ばいです。つまりイーサにただ資金が流れているっていうことは確かに確認できるんですが、アルトコイン全般的に流れているっていう感じではなさそうなんですよね。しかもイーサに直近注目が集まっているのはイーサ ETF に注目が集まっているということであって、アルトコインシーズンっていう風な兆候は今のところ見られていないと。まあ、ここからどういう風に盛り上がっていくかどうかっていうのは日々の動画の中でしっかりですね取り上げていきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録して毎日見ていただけたら嬉しいなと思います。ということで今日の動画はここまでにしたいと思います。1点だけお知らせで、最近立ち上がった FX ブローカー Swift トレーダーなんですが、今新規登録2万円、そして新規入金 200% ボーナスということで、5万円入れれば17万円の証拠金からスタートできるっていう超お得なキャンペーンやってるんですけれども、これがですね5月31日までで終わるということが決定されました。なのであと5日間
ぜひ皆さんお早めにですね、以下の概要欄からチェックしていただければと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。